はい、皆様こんばんは。仏教神話研究会の秀明彦でございます。よろしくお願いいたします。はい、皆様からたくさんの高評価、いいねコメントをいただきましてありがとうございます。皆様からの応援が将来のカルト宗教被害撲滅につながると思います。今後とも応援よろしくお願いいたします。はい、370の動画でですね、ジェーン総宗の僧侶が布教をやらなくなった第一の原因は、退席19世2中の会談の大本尊偽作、キリスト教的一神教の日蓮本仏義偽作の教義改変があるという動画をアップロードさせていただきまして、その中で、その退席19世2中の教義改変の中に、そのキリスト教的な一神教を、日蓮本仏を独禁をさせたということを指摘しましたところ、まあ、いろんな方からご意見を頂戴しました。まあ、1549年のフランシスコ・ザビエルのキリスト教の伝来ですね、はい、それよりも以前に日本にキリスト教があったのかということでございますね、はい、結論から申しますと、フランシスコ・ザビエル以前から、日本にはキリスト教がまあ、ごく少数でありましたけれども、キリスト教が存在したということでございます。それはですね、そのキリスト教の本流ではなくて、実はその異端のある宗派なんでありますね。はい。それは何かと申しますと、これでございますね。はい。キリスト教のネストリウス派というですね、一派でございます。はい。まあ、中国では慶教というふうに呼ばれていた宗派でございます。これは何かと申しますと、431年に、エフェソス公会議において、キリスト教の異端だということで、認定されて、排斥されたと。ヨーロッパトルコからですね、まあ、ペルシャに流れて、そして、中央アジアに流れて、モンゴルに流れて、中国に伝来した宗派なわけでございますね。はい。で、そのキリスト教ネストリウス派がですね、貞観9年。この貞観9年というのは中国の年号でございます。日本の年号ではありませんよ。はい。貞観9年、635年に、そのネストリウス派の宣教団が、唐の長安に到着したと。これが、ネストリウス派の中国伝来の最初であるというふうにされております。はい。そして、貞観12年、638年に、この、キリスト教ネストリウス派が、慶教という名前で、唐の王朝から公認されると。はい。そして、唐の王朝が、この、慶教、キリスト教ネストリウス派に対して資金援助をし、長安に、その、ネストリウス派の寺院、まあ、教会なんですけどね。まあ、当時は、その、教会という単語がなかったわけでありますので、みんなお寺っていう、ふうに、字を当ててるんですよ。はい。で、まあ、これ、後に大神寺というふうな名前になるんですが、当時はまだ大神寺っていう名前はなかったんですね。はい。まあ、寺院が、建立されたと。はい。実質、キリスト教の教会でございます。はい。そして、唐の高宗の時代、649年から684年に各地にこの慶寺、つまり、慶教、キリスト教ネストリウス派の寺院、まあ、教会が建てられた、建てる装飾が出たと。はい。そして、各地にその慶寺、慶教の教会が建てられて、そのネストリウス派のキリスト教が中国の中に広まったということでございます。そして745年、大清国、これね、東ローマ帝国のことなんですが、ここからそのキリスト教の構想がやってきたと。それで、このキリスト教ネストリウス派の名前を大清慶教に変更し、長安の寺院の名前を大清寺という名前に変えたと。いうことでございます。そして、唐の皇帝、徳宗の時代の建中2年、781年に、
この長安にですね、大新景況流行中国碑というのが建造されたということでございます。はい。ということで、中国の中にこのキリスト教ネストリウス派がかなり広まったんでありますが、845年、開正5年に、唐の武宗という皇帝が、道教を保護して、その外国から入ってきた宗教、仏教、それから経教、マニ教、それからこれはですね、ゾロアスター教のことなんですよね。はい。を弾圧したと。いわゆるその開宗の廃仏と言われるその宗教弾圧を行ったと。いうことで、これ以降ですね、景況が衰退し、中国から消滅してしまったということでございます。まあ、年代的に申しますと、635年から845年までの間、まあ、大体210年ぐらいの間、その中国で、そのキリスト教ネストリウス派がかなり栄えていたということでございます。はい。では、その、景況、キリスト教ネストリウス派は日本に来てないのかということでございますが、実はこれ、日本に伝来をしてきているわけでございます。はい。で、これはどこに載ってるかって言いますと、このですね、こういう本に載ってます。十字架の国、日本という本がございまして、逆説の古代史という著書でございます。で、この本を書かれた方が、ケン・ジョセフさんという方と、ケン・ジョセフ・ジュニアという方で、まあ、この方ですね、この二人親子であります、あるわけですね。はい。で、このケン・ジョセフさんという方の経歴、この親子の方の経歴がここに載っております。はい。で、これよく読んでみますと、このケン・ジョセフさんという方は、景況研究所の所長ってなってます。まあ、景況っていうのは、キリスト教、ネストリウス派のことですね。はい。で、京都インターナショナルユニバーシティ客員教授。先祖はアシリア人の景況と、つまり、アシリア人のキリスト教ネストリウス派のご信者の方であると。それで来日以来50年を古代日本に来た景教徒たちの研究に関する研究に捧げてきたと。景教の大主教、マル・ディンタ氏、在イラクとも親しい。はい。で、今まで知られることの少なかった古代日本と景教の深い関係を本書として明らかにしていると。いうことですね。はい。で、この息子さんのケン・ジョセフさんの方は、1957年、ケン・ジョセフ・シニアの息子として東京に生まれたと。はい。で、日本の古代史研究家、畑史研究家、景教研究家、キリシタン研究家として活躍をしている方でございます。ということで、まあ、こういうふうに略歴が載っていますね。はい。で、このケン・ジョセフさんの親子が書いた、この、十字架の国日本という国にですね、この日本とその、キリスト教ネストリウス派の関わりが結構詳しく書いてあります。で、まあこれ全部を紹介すると大変なことになりますんで、まあ要点をかいつまんで、申し上げたいと思います。はい。まあ大体こういうようなところが要点として挙げられるんではないかと思いますね。はい。で、そのキリスト教ネストリウス派がですね、まあ、中国から日本に伝来することになるんですが、これいつ伝来したかというと、736年、天平8年の景教の宣教師であり外科医であった李密偉という人と、慶人ってだからそのキリスト教ネストリウス派の方なんですね、その候補という方が来日したと。いうことが、この、俗日本にという古文書に書いてあるということですね。はい。で、この、李密偉という方は、ペルシャ人で、景教の宣教師で、外科医であるということでございます。はい。で、その後ですね、今度は、聖武天皇の妃の光明皇后という方がいらっしゃるんですが、この方が、奈良に秘伝院という、公設の、
救護施設を作って結構慈善活動をやったという記録が残っている。でこの秘伝院というのは何かって言いますと、その当時のこの雷病とかですね、まあ、かなり重症の重い病気の患者さんを療養する施設ということでございます。でこれは何かっていうと、一つの慈善事業をやったということで、この慈善事業をやるというのは、そのキリスト教の教えに基づいたものではないかということなんですね。この仏教とかでは、そういう慈善事業をやるっていうことは、今まで、そういう人はまあ今までいない、ほとんど皆無に近かったわけですよね。なので、これはキリスト教ネストリウスの影響ではないかということに言われているわけでございます。はい。そして、この当時ですね、唐に渡った人が何人かおりますが、唐に渡った弘法大師空海。弘法大師空海が唐に渡ったのが804年、延暦23年でございます。はい。そうすると、先ほどの中国の年表と照らし合わせてみますね。はい。まさに、この804年というのは、中国でその景況、キリスト教ネストリウスさんが栄えていたちょうどその時代にあたっているわけでございます。はい。弘法大師が唐で景況を学習したと言うんではないかということが、この先ほどの本に書いてあるわけなんです。はい。これで真言宗とそのキリスト教がよく似てるところがあるというところなんですね。まあ、これいくつか書いてあるんですが、その一つがですね、真言宗の感情。感情ってのはあるんですよ。ここに字がここに書いてあるね。感情。はい。まあ、頭にこうやってこう、出すわけですけどもね。それと、キリスト教、景教の洗礼がよく似てると、いうことがあります。それから、真言宗で説く大日如来と、キリスト教のこの全知全能の神がよく似ていると。いうことですね。それからその真言宗などで説かれる三人即一、まあこれ日蓮宗にありますね。三人即一心、一心即三人っていうのがありますね。これは仏教の法心、法心、王人、ね、北方王の三人って言いますけど、これの一心、これが一心に備わっていると。一心即三人、三人即一心と、これ、キリスト教の三位一体。これは何かっていうと、父なる全知全能の神ですね。それから、このイエス・キリスト。そして、聖霊。この三つの三位一体っていうのはあるということなんですが、これと、この仏教の一心即三人、三人即一心がよく似ているということがですね、この本に書いてあるわけでございます。はい。そして、先ほどですね、光明皇后が慈善事業をやったということを申しましたが、同じく鎌倉時代にですね、仁宗という方がいました。これは極楽寺良寛のことでございます。日蓮と激しく対立した人ですね。この方が、まあ、各地に秘伝院、まあ、を作ってですね、慈善事業をやっているということなので、これもひょっとしたらですね、これはね、十字架の国に書いてないんですけども、これもひょっとしたら、景況の影響ではないかということが考えられるわけでございます。はい。そして、もう一つですね、これはこの十字架の国日本に書いてるんですが、西本願寺に、この景況都の聖書の一部の簡訳であります、セソン、フセロンという、書物があるんですよ。ここにあるセソンという言葉なんですけども、このセソン。セソンって普通仏教のこのお釈迦さんのことを指して言うわけです。通常はそうなんですけども、この西本願寺のセソン、フセロンのセソンは、釈迦如来じゃなくてイエス・キリストのことなんですよ。だから、このね、当時そのイエス・キリストとかいう単語がないから、言葉を当ててるんですよね。聖尊という言葉をね。はい。だから、その先ほど、中国でですね、
この教会っていう言葉がないんで、その寺院、お寺っていう字を当ててるというのと同じですよね。はい。この刑事とかね、大神寺とか、お寺っていう字を、教会なんだけども、お寺っていう字を当ててるわけですよ。はい。ということでございまして、日本にも、その、このようにですね、キリスト教ネストリウス派が来ていたということでございます。はい。で、結局、その、退席時旧姓日中がですね、日蓮本仏に、その、全知、キリスト教の全知全能の神をくっつけようとしていると。いうこともですね、結局、この、日本に来ていた、この、キリスト教ネストリウス派の教義をパクったものではないかという結論になるわけでございます。はい。まあこれもですね、まあ他にもですね、いろんな事柄がありますので、一つずつですね、今後とも検証をしてまいりたいと思います。はい。ご覧になられました皆様、どのように思われましたでしょうか。はい。またご意見をお寄せいただけたら幸いでございます。はい、それではまた次回の動画でお会いしたいと思います。本日も最後までご覧いただきましてありがとうございました。